練の成果が出たな。ここまでやるとはな。さすがだ。ダルシス帝国に栄光あれ。城の中を調べてくれ。囚われている者がいないか探すんだ。王子、テイラ、無事だったのか。みすみす生き恥をさらしてしまった。すまん。いや、そんなことはないさ。レディン様。ジェシカ、よかった。無事。それどころではありません。ラングリッサーが皇帝ディゴスに奪われてしまいました。あの剣は持つ者に無限の力を与え、その力で太古の邪悪を封じていたのです。強大すぎる力を悪用されぬよう、被験としてバルディア王家が守っていたのですが。なんということだ。しかも、剣が奪われたということは。邪悪の復活は時間の問題でしょう。さっさとラングリッサーを取り返し、改めて邪悪を封じないとまずいことになるな。ディゴスはこのことを知っているの？おそらく知らないでしょう。これを知っているのは、亡き国王と私だけのはずです。まずいぞ。それほど強力な剣なら、他にも狙っている奴がいるかもしれん。じゃあ、他の誰かの手に渡る前に手を打たないと。至急ダルシスへ遠征を行う必要があるな。父上、見ていてください。ラングリッサーは必ず取り戻してみせます。大変です。アンゼルの砦がダルシス軍に攻撃を受けているとのことです。敵に先手を打たれたか。直ちにアンゼルの砦に向かうぞ。サルラス式の訓練をしていれば余裕だぜ。
平和を取り戻す。ホーキング校のために